い、どうもこまるわです。まず最初のコース、選択式騙しコースっす。後輩みたいなコースだね。おー、二択の選択肢がある。僕は今コントローラーを充電するかしないかの選択肢が来たね。で、これは多分、待って、どっちも死にそうだな。まあ、普通に考えてこっち不可能だろうからこっちにします。おー、なるほどね。ハテナの方は普通に積んでたんだろうな。オッケー、行きましょうか。こういう、なんか、引っ掛けコースあるあるなんだけど、死ぬ方が、死にそうな方に行った方が死なないみたいな、もう完全にどっちもどっちじゃん。まあ、オンオフがない方に行ってみましょうか。おー、正解。後ろに隠してあったね。オッケー、次行きます。あんな風に引っ掛かると。これはだから、こっちが絶対行けないだろうからこっちに行けますと。おー、完璧だね。これ100点でクリアできるんじゃないか。でもこういうコースって意外と、中間取ったあたりから逆騙しコース、もう全く一緒じゃん。二択、右か左どっちが好きみたいな、もうそのレベルなんだけど。大抵の人は左を選ぶだろうから僕は右で行きます。はいはいはい、おい、正解。やっぱね、人間ってさ、右利きの人が9割だから左を選びやすいらしい。だからあえてみんな左選ぶだろうなって予想で左に仕掛けてあることが多いんだよ。で、これはキノコ取れるから、普通に考えたらキノコの方なんだろうけど、こっちでしょ。待って、でも今までの経験で怪しい方が怪しくないっていう逆騙しがあったから、逆騙しなんじゃないか。あ、やっぱそうだ。逆騙しコースになってる。だから僕は逆騙しの逆騙しを回避すればいいのか。まあ、つまり簡単に要約すると、いける方にもいけるパターンがあるよっていうことだね。こういうストレートで。ドア入っていきましょう。さあ、どうだこれ。いや、わかんないな。赤色と茶色どっちが好きかくらいだろうけど、こっちには道があるんだよね。でも普通に考えたらさ、こういう行けそうな道は、わかんないな、これ。行けそうな道で行ってみます。うわ、どうなんだ、これ。正解かどうかわかんない。多分でも死んでるから不正解なんだろうな。左行きます。こういうストレートで、普通に右っていうコースがあると面白いよね。OK、入っていきます。さて、じゃあ、左でいいのかな？右行けそうに見せかけて、やっぱり左なんだよね。行けると。行けるのか？おー、びっくりした。つまされたのかと思った。さあ、中間来ました。もうどっちがどっちかわかんない。行きましょう。まあ、普通に考えたら、氷の方が死にそうだし、右の方が安全そうだから、バッテリーが切れました。僕の選択肢は間違ってたみたいです。あそこで。おー、わかった。ちゃんと伏線回収したね。しかもこの選択肢パートで。じゃあ、うわ、迷うな。音符は切り替わるでしょ？で、キラ落ちてくるけど、もう騙しだから、左とかもう確定で死ぬじゃん。あ、でもこのつららって落ちてこないつららだな。こっち行きます。落ちてこないタイプだよね。色的に。うわー、避けれるのかな？ジャンプして避けれそうだけど、ちょっと避けてみます。この辺で一回ジャンプ。うわー、すべて読まれてる。つまり、行けそうな方に行けと。ワンナップは？あれ、ワンナップ来なくなっちゃった。キラーが、なんでこれキラー落ちてこないんだろう。どういう仕組みなんだろうね。で、こっちへ行けると。うわ、怖かったな、このコース、ほんとに。待って、ゴールの前にあるんだけど、迷うな。今、普通に死に場所が左にあったから、右で行ってみましょうか。あ、ゴールできそう、できそう。なんかあるんだけど、裏に。あ、でも上行けそう。いや、ジャンプ力足りないのか？このゴールの上部分ってジャンプ力足りるのかな？足りないな、これ。待って、でも、ワンチャンキラーで踏めば、クリアいけるんじゃない？うわー、あるんだけど！罰がないだけだ！はい、ということで、シンプルに左へ行って、はい、ゴールありがとうございます。めちゃくちゃ騙された。うわー、普通っぽいけど、なんか、じゃあ僕、青色行くわ、青色。みんな、色通りに行こう、色通りに。ちょ、マリオ、まあいいでしょう。キノピコに関しては、ちょっと黄色ないのかわいそうだな。よし、行くぞ。はい、オッケー、スタート。まあ、同時にスタートみんな切ったね。あー、そういう感じね。はいはいはい。そういう感じね。はい、はい。はい。いやー、ちょっと僕これ苦手かもしんないなー。苦手かもしんないな、僕これ。よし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 。傾けて、どうやって行くん？どうやって行くん？マジでわかんない。は？どうやってくぐるんこれ。ガチでわかんない。こう。は？全然意味わかんない。こうで、一回、こうか？こうだな。で、こうか。で、回転回転。で、降りていって、また回転回転回転。よしよしよし、うまくいった。
ってくぐって、いや難しいな。オッケー、右、おーキノピコ、いい勝負だ。キノピコ対僕になってるな。いやこれ抜かしたいな、もうちょっと、はいはい、これね多分壁キック重要だと思う。はい、オッケー、走れ走れ走れ、でくぐる場所重要、くぐる場所、あーやばい、ちょっと待って待って、ガチでやばい、ちょっと待ってよ、くぐる場所重要すぎる。はいはいはい、で、はい、オッケー、うわー早い、バカ早い、ちょっと待って、まだいけるかもしんない、ワンチャンある、ワンチャンある、まだゴール条件持ってるだけだから、うわーちょっと待ってくれてる、めちゃくちゃ優しいめちゃくちゃ優しい、もう一人もおいで、ゴール条件一人だもん。え待って、これさ作った人が偉くない？こうやってみんなが待って同時にゴールできるように作られてるね。しかも待ってくれるあたりも優しい。え、でもゴール出てこないな。キノピコには出てきてるのかな、きっと。なんか奪いたいんだけど、方法ない。あ、待って待って待って、ワンチャン、ワンチャンさ。諦めないぞ。マリオもやる、マリオもやる。あー、くそー。ありがとう。え、マリオ、マリオありがとうございます。いや、優しいコースだった。続いてのコース、P スイッチを押しまくる、スイッチを95回以上押してからゴール。結構難しそうなコースはね、やっていきたいと思います。おー、P スイッチあるけど、これは？スタート、やっていきましょうか。S を大文字にしてるあたりが好感度高いな。うわー、そういう系か、なるほどね。こういって、ちょっとアクションゲーム要素高いじゃないですか、ミスったけど。まあ、これ、別にミスったところで悪い感じはしないね。95回でしょ。まとめて最後来そう。ちょっと待って。これ分かりました。ある意味スピランみたいな感じか。こうやっていくと。フラッシュのせいでめっちゃ見にくいんだけど。このままいけるかな？あ、どうやるんだこれ。普通にこうだろうけど、スピランだったらどうやっていくんだろう。このまま下行って、どういう流れで行くんだろうこれ。で、登って踏んで、で、まあ多分これで戻るんだろうけど、はい。OK、いいですね。待って、スピラン僕やったこと3回くらいしかないんだけど、うまくいってんのか？あ、やばいこれ。95個でしょ。ギリギリなのかな。はい、回収して、トントン。あ、これ多分戻りで一回回収だったんだな。で、よし、行くぞ。はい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 。おー、ナイスフラッシュ。オッケー。もうスピランだったらクリアできてないんだろうな、今のミスは。ラスト行きましょうか。95個足りてる。まだ52個しかないんだけど、あと40個。結構難易度上がってきてそうだね。タンタン。はい。ちょっとスイッチを押すっていうのが難しいよね。ガクンってなってしまう、押した後に。あとフラッシュが眩しい。オッケー。はい。タンタン。オッケー。タン。タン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 。はい。お、待って、楽しいぞ、これ。ジャンプ。オッケー。はい。はい。おー、ぴったりゴール、ありがとうございます。